かめっちゃおる。あるよ。このピース。ピース。後ろピース。ほら。はい、これも。あ、タオルかかってる。タオルかかってる。ちょうどいいかかってる。いけ。お、何が釣れたかな。かかった。また釣れた。はい。出ました。初めての釣りなんです。釣れてきたのが。ああ。逃げちゃった。まだ釣れます。元気なアジやったんかな。あ、ごめんなさい。あ、ちょっと撮らせてもらっていいですか。あ、はい。おお、でかいんちゃいます。なんやろ。あ、島地。あ、島地や。交流多いんですよね。よう釣れてますね。珍しいな、年なんです。あ、そうなんですか。めったに釣れないですか、島地。でも美味しいし、いいっすよね。うわあ、綺麗な島地。よかった。おめでとうございます。ありがとうございます。食べ頃サイズですね。そうですね。いいですか。ありがとうございます。はい。
あ、来た。いや、へばりついてんちゃうの。やっぱ。来た。おお、島地。出してくれ。もう抜け。やっぱりへばりつくんやで。抜いてもええか。もうあかんねん。切れたらどうするの。おお、やりましたね。おお、許せやな。うわ、島地。大きさやから。ほんまや。わ、これうわ、食べ頃サイズやで。やっぱりね。うわ、今刺身にしようや。美味しそう。すごい。い大きさではほらやっぱや、食べ頃サイズじゃないですか、これ。うん良さそうですけどこいつ。やりましたね。これ何台ですか？これ地これじゃあ島地。違うわ。地代っすわ。これ美味しいやつっすよ。美味しいやつ。うん美味しいやつらしいですよ。血ぬより全然美味しいっす。でもタイより美味しくないですか？下手したらタイよりうまい。下手したらじゃなくてタイよりうまいっすよ。これなかなかレアっすよ、地代は。うん。うわ、綺麗な地代。おめでとうございます。じゃあスライダーということでステッカーを。おお、すごい。なぶってる。すごいなぶらっすね。なんやろ、ハマチかな。勝ち抜けで先に選ぶって形でいきましょう。最初はグー、じゃんけんほい。お、勝ちました。なおちゃんどれ欲しい？あ、それかめへんの？はい、おめでとうございます。はい。これいい？あ、いいですよ。はい。はい、おめでとうございます。さあ、今買ってはった方。
あいつさルアーで釣っとってアジに食いついたんですね。すごいですね。あいつ足元にアコを釣っとったからアジにしかもね片っぽ潰れてるさっきネジ入れてるか見てくれへん。